an earthquake coming. 緊急地震速報です。強い揺れに警戻してください。It's going to be shaking.緊急地震速報が出ました、はい、今東京のスタジオも揺れています、東京のスタジオもガタガタと音を立てて揺れています、はい、緊急地震速報が出ています。山梨神奈川静岡地震に警戒してください。東京のスタジオも大きく揺れていて大きな音が聞こえています。緊急地震速報が出ています。山梨神奈川静岡に緊急地震速報が出ています。強い揺れに警戒してください。画面は静岡の今の様子を映しています。揺れているのが映っています、はい、東京のスタジオもまだ揺れています。先ほどの小刻みのガタガタとした揺れから大きくゆったりと横に揺れる動きに変わりました。緊急地震速報が出ています。静岡の映像も静岡の中継映像も横に揺れています、はい、画面が揺れています。ゆっくりと長い時間揺れています。画面切り替わりました。横浜の映像ですね。横浜の今の映像です。ビデオスライブビデオ。緊急地震速報が出ています。仮に震源が海底ですと津波への警戒が必要です。1028 earthquake occurred. Whoa.5 on the Japanese scale. 6 only. 6 plus. Oh no. 震度6強を静岡県東部で観測しました。震度6強を静岡県東部で観測しました。震度5弱を神奈川県西部、山梨県中西部、山梨県東部、富士五湖で観測しました。そして震度4を宮城県北部、宮城県南部、宮城県中部、福島県中通り、福島県浜通り、千葉県南部、東京多摩東部、神奈川県東部、長野県中部、長野。震度4です。静岡県伊豆地方、静岡県中部で観測しました。午後10時28分ごろ地震がありました。震源は福島県沖です。震源の深さはごく浅く、地震の規模を示すマグニチュードは 6.2 と推定されています。